いらっしゃいなのだ。動画のナビゲーター、ずんだもんなのだ。今回は遠い国、カンボジアについて深掘りしていくのだ。実は、カンボジアって、とっても珍しい国って知ってたなのだ。つい最近までの約20年間で、国の名前がなんと4回も変わったことがあるらしいのだ。今の名前に落ち着くまで、本当にいろいろあったんだろうなって思うのだ。今日はそんなカンボジアにまつわるニュースを、全部で5つ紹介していくのだ。中でも特に注目なのが、5つ目のニュース。停戦の陰で帰郷を待つカンボジア避難民。なのだ。カンボジアとタイの国境で戦闘が起きて、たくさんの人が避難生活を送っている今の状況を、筆者さんが実際に避難所を訪れて、そこにいる人々の声を聞いてきた記事なのだ。争いの中でもたくましく生きる人々、家族を思う気持ち、そして平和への切なる願い。ずんだもん、このニュースを読んで、胸がギュッとなったのだ。平和の尊さを改めて考えさせられる、とっても大切なニュースなのだ。この動画が少しでも良いな、興味深いなと思ったら、高評価とチャンネル登録、ぜひお願いするのだ。さあ、みんなで一緒に、カンボジアの今を覗いていくのだ。東南アジアの暖かい風が吹く国、カンボジアをご紹介するのだ。インドシナ半島の南部に位置していて、豊かな自然と壮大な歴史が息づいているのだよ。首都はメコン川沿いのプノンペンで、活気あふれる近代的な街並みが広がるのだ。カンボジアは、かつてアンコール、ワットに代表される壮麗なアンコール王朝が栄え、東南アジアに広大な影響力を持っていたのだ。その後の激動の時代を経て、現在は立憲君主制のもと、安定した歩みを進めているのだよ。人口はおよそ1600万人で、多くが若者たちで構成されている、活気ある国なのだ。主要な産業は農業が中心だけど、世界遺産アンコール、ワットを要する観光業が経済を大きく支えているのだ。縫製業も盛んで、世界のファッションを裏で支えている一面もあるのだよ。国民のほとんどが仏教徒で、穏やかで敬虔な国民性を持っているのだ。伝統的な踊りや音楽も大切にされていて、訪れる人々を魅了するのだ。最近では、経済成長が目覚ましく、インフラ整備も進んでいて、国の発展に期待が寄せられているのだ。日本との関係も深く、親日的な人々が多いことでも知られているのだよ。歴史の深さと未来への希望が共存する、魅力あふれるカンボジアに、ぜひ一度足を運んでみてほしいのだ。一つ目のニュースなのだ。報復関税撤廃。カンボジア、米国製品への課税を廃止、という記事なのだ。カンボジアがアメリカの製品にかかるすべての関税を撤廃することになったのだ。これはアメリカがカンボジアからの輸入品に 19% の関税をかける新しい貿易協定ができたからなのだ。カンボジアは世界の工場としての競争力を守って、もっと投資家を呼び込みたいと思っているのだ。保護主義的な動きがある中で先手を打った形なのだ。マネット首相はこの関税調整を経済を強くしてアメリカとの関係を深めるチャンスだと歓迎しているのだ。3. チャントル副首相はこの関税撤廃が意図的な交渉戦略だと説明しているのだ。以前は1万1000品目以上の商品に最大 35% もの関税をかけていたけど、これからは全部ゼロにするのだって、すごいのだ。カンボジア製品にかかる 19% の関税は、前より高くなっちゃったけど、工場はちゃんと動かせるとチャントル副首相は言っているのだ。むしろ、もっと投資を呼び込める余地ができたって前向きなのだ。それに、アメリカとの貿易のバランスを整えるために、カンボジアはボーイング737、マックス、8型機を10機も買うことになったのだ。2031年には納入される予定なのだ。ビジネス界の人たちは、ちょっと複雑な気持ちなのだ。有名な起業家のあるの、ダルクさんは、19% は理想じゃないけど、最悪の事態は避けられた、って言っているのだ。T シャツとか旅行用品、
安い靴みたいに値段に敏感な商品だと少しのコスト増でも生産拠点を移す原因になっちゃうから心配なのだ。でもベトナムやバングラデシュは 20% の関税だからカンボジアはまだ少し有利なのだ。今年の10月までにはグローバルブランドが来年の春夏の注文を決めるから今すぐ行動しないと手遅れになっちゃうって警告しているのだ。法学者のカン・リキキリーさんはこの関税の負担を軽くするために投資家向けのホリデー税をなくすことを提案しているのだ。人手不足の地域があるからカンボジアの労働力はまだ魅力的なのだって。電力とか水道とかインターネットのコストも手頃で不難手帳運河ができれば物流コストももっと安くなるはずなのだ。ダルクさんも電力料金を下げたり港の費用を安くしたり労働者のスキルアップに力を入れたりしないとカンボジアの数少ないコスト優位性が失われちゃうって言っているのだ。とりあえず破綻は免れたけど 19% は警告なのだ。で厳しい意見なのだ。政府も頑張っているのだ。チャントル副首相は2025年には500以上の投資プロジェクトを承認して30万以上の雇用を作りたいって言っているのだ。低所得世帯の150万人にはすでに離農訓練をしているのだ。不難手帳運河や港鉄道の整備にも力を入れて物流コストを長期的に下げるって約束しているのだ。それに再生可能エネルギーの割合も2030年までに 70% に増やす目標なのだ。ダルクさんはこれからの1年がとても大切だって言っているのだ。カンボジアは今岐路に立っているのだ。新しい経済として立ち直るかそれとも失敗例になってしまうかなのだ。チャントル副首相は海外の投資家にはカンボジアに残って生産を増やしてほしいのだ。ASEAN で一番自由な投資制度と若くて元気な労働力そしてビジネスを応援する政府があるのだって呼びかけているのだ。それに海外で働いているカンボジアの人たちにも国に帰ってきて経済を立て直す手伝いをしてほしいって心を込めてお願いしているのだ。ここで働けば貧しさを減らしてもっと良い未来を作れるのだって言っているのだ。2つ目のニュースなのだ。水上集落に広がる教育と技能訓練という記事なのだ。プーサットの脇村に住む若者たちが無料で勉強したりスキルを身につけたりできるようになったのだ。特に中学校を途中でやめちゃった子たちが対象なのだ。これは BEP Basic Education Equivalency Program っていうプログラムで小学校しか卒業してなくてもオンラインで勉強すれば中学校9年生つまり日本の中学3年くらいと同じくらいの資格が取れちゃうのだ。すごいのだ。脇村の子たちは学校まで船で1時間以上もかかるから通うのがとっても大変だったんだって。だからシパーカンボディアっていう NGO のディレクターさんはこのプログラムがより良い仕事を見つけるための大切な橋渡しになるって言ってたのだ。シパーカンボディアは今まで刑務所とかでこのプログラムをやってきたけど脇村でやるのは初めての試みなのだよ。ユネスコやカンボジアの教育省、労働、職業訓練省とも協力してこれから3年間この脇村で続けていく予定なのだ。このプログラムでスキルを身につけた後はさらに専門的な職業訓練を受けたり高校に進学したりもできるのだ。教育部の人もこのプログラムは遠隔地に住む子たちの今すぐにでも必要な教育の助けになるって言ってたのだ。村の中に中学校があれば一番いいんだけど金銭的な理由で本土の学校に通えない子もいるから BEP は今スキルを磨くための良い選択肢になっているのだよ。この BEP が脇村に導入されるのは初めてのことなんだって。今はもう43カ所の学習センターがあってファシリテーターさんが教えてくれたりタブレットで勉強できるのだ。3000人以上の生徒さんがこのプログラムに登録してるのだよ。クメール語や算数、科学、物理、英語、企業の仕方など
なんと11種類ものコースから好きなものを選んで勉強できるのだ。対象となるのは14歳以上で、小学校を卒業したけれど中学校には行かなかったり、途中でやめちゃった若者なのだ。障害のある子ももちろん大歓迎なのだ。このプログラムはスイスの開発協力庁とかカンボジア政府、それから携帯電話会社のスマートアクシアタさんなどいろいろなところから支援を受けているのだ。脇村の若者たちが夢に向かって頑張れるとっても素敵なチャンスなのだ。3つ目のニュースなのだ。新学期に向けた学校の修繕という記事なのだ。皆さんこんにちはなのだ。カンボジアの教育省さんがとんでもない計画を進めているのだ。それはタイの砲撃で壊されちゃった学校を新学期が始まる前に直したり、もう一度建てたりすることなのだ。そのためになんと50万ドルも使うことになったのだよ。教育大臣のハン・チュオン・ナロンさんが中心になってこの復興作業を進めているのだ。壊れた学校や図書館、それにトイレなんかの施設を安全に使えるようにとにかく早く直したいって言っているのだ。実は7月24日以降、バンテアイミエンチェイ州とかプレアビヒア州とか5つの州で600校以上もの学校が閉鎖されちゃったのだ。これによって15万人以上の生徒さんと6000人以上の先生が困っちゃっている状況なのだ。教育省さんは避難している生徒さんのために教材なんかも用意しているのだよ。大臣さんは被害状況について詳しい報告が上がっていることをすごく感謝していて、この報告が復旧計画の基礎になるって言っているのだ。みんなで協力して学校を元通りにすることに力を入れるって強く約束しているのだよ。8月28日と29日には国家試験があるんだけど、オットーミエンチェイ州とプレアビヒア州の12年生は自分の家のある州や避難している場所で試験を受けられるようにするのだ。特にオットーミエンチェイ州の生徒さんは安全のためにシエムリアップ州の試験会場に行ってもらうことになるんだけど、そのための交通費やご飯、それに泊まる場所なんかもちゃんと教育省さんが用意してくれるのだ。それに国境紛争のせいでタイから帰ってきた172人のカンボジア人学生さんには奨学金もあげて、また勉強を続けられるように支援しているのだ。学校以外にもお寺とか家とかお店とかいろんなものが被害を受けているんだって。教育省さんはみんなが早く安全に学校に戻れるように一生懸命頑張っているのだ。みんなで応援するのだ。4つ目のニュースなのだ。トランプ新関税を発表、カナダに制裁という記事なのだ。ドナルド・トランプ大統領が約70カ国に新しい関税をかけたのだ。特にカナダにはなんと 35% ものものすごく高い関税をかけちゃったのだ。これはアメリカの経済を強くするための作戦なのだ。ほとんどの国の関税は1週間後に始まるけど、カナダはすぐに金曜日から適用されるのだ。大統領はこの関税でアメリカの輸出を有利にして国内でもっと物を作るようにしたいみたいだね。でも物価が上がったり経済が心配になったりする声も出ているのだ。トランプ大統領は以前から 10% の関税をかけていた国々にもさらに高い税率を適用したのだ。新しい関税は最大で 41% にもなるし、他の国を経由してアメリカに商品を送ろうとすると追加で 40% も課されちゃうのだ。カナダへの関税が急に上がったのはカナダの首相が国連でパレスチナを国家として認めるって言ったからなのだ。トランプ大統領は SNS でこれで貿易の話し合いが難しくなるって怒っていたのだ。でもメキシコとは大統領同士で話し合って関税を上げるのを90日間延期してあげたのだ。カナダやメキシコは北米の貿易協定があるからそこでの輸入には関税がかからない例外もあるのだ。専門家の中にはこのやり方は第二次世界大戦後からあった貿易ルールを壊しちゃうかもって心配している人もいるのだ。
トランプ大統領は関税がなきゃアメリカ経済はダメになっちゃうのだって強く主張しているのだ。関税のおかげで国に入るお金は増えているみたいだけど、エコノミストさんたちは物価が上がることが心配しているのだ。ベトナムや日本、韓国、EU とかは関税を厳しくされないようにアメリカと合意を結んだのだ。スイスは 39%、台湾は 20% に調整されたけど、台湾はもっと下げたいって言っているのだ。カンボジアとタイは 19% に下がって喜んでいるみたいだね。中国はまだ今回の対象じゃないけど、8月12日にはまた関税が上がるかもしれないのだ。アメリカと中国は今は一時的に関税を下げて話し合いを続けているのだ。5つ目のニュースなのだ。停戦の陰で帰郷を待つカンボジア避難民という記事なのだ。7月下旬、カンボジアとタイの国境で戦闘が起きて、たくさんの人がオットーミアンチェイ州の大きな避難所に集まっているのだ。停戦が始まって3日目だけど、平和はまだ不安定な感じなのだ。筆者さんは真っ暗な道を車で進んで、この避難所に着いたのだ。キャンプの中は一部に明かりが灯っているけど、ほとんどが影に包まれているのだ。それでも人々はたくましく生活しているのだ。避難してきた店主さんたちが食べ物や日用品を売っていて、活気があるのだ。筆者さんが以前ここに来た時は砲撃の音が響いていたけど、今は静かになっているのだ。少しずつキャンプを離れる人もいるみたいだのだ。63歳のケン・ソンさんは避難初日からここにいるのだ。サムラオン地区で20年以上ゴミ収集の仕事をしていたのだ。砲撃が始まった時、ご主人が作業を終えた直後に爆弾が落ちたそうで、本当に怖かったのだ。夫婦はすぐに荷物をまとめて逃げてきたのだ。停戦はしているけど、まだ家に帰る準備はできていないのだ。家に勝る場所はない、と話しながらも、血圧も高くなってしまって、心配でたまらないと話していたのだ。夜9時になると、キャンプは静かになるのだ。お年寄りたちは、毛布や配られたビニールシートの上で眠っているのだ。ソーラーライトの下では、子供たちが走り回ったり、親たちが話したり、ティーンエイジャーがスマホを見たりと、穏やかな日常が流れていたのだ。キャッサバ農家の本、ミーレアさんの息子さんは、こんな場所でも本を読み続けているのだ。お母さんは、早く息子を学校に戻してあげたいと願っているのだ。同じゴミ収集の仕事をしている60歳のタッチ、コーアンさんも、戦闘が始まった日からここにいるのだ。体が不自由なご主人と離れて、孫2人の面倒を見ているのだ。一人前の孫は学校を辞めて、彼女を助けているのだ。キャンプでもゴミを拾って稼ごうとしているけど、今はまだ誰も買ってくれないのだ。今夜の空腹をしのぐために、まずご飯を炊かないと、と話していたのだ。散歩していると、小さな男の子、レン、ソフィアク君が、おじさん、良い写真を撮って、と駆け寄ってきたのだ。写真を撮ってあげると、彼は満面の笑みで暗闇の中に走り去っていったのだ。筆者さんはキャンプを後にしたけど、心がそこに残ったのだ。コーアンさんやソンさん、ミーレアさんの息子さん、ソフィアク君、そして他にもたくさんの人たちが、停戦よりももっと長く続く平和を願って、暗闇の中で待ち続けているのだ。彼らの声が、権力を持つ人々に届くことを心から願うのだ。平和が続き、家がまた記憶だけでなく、現実になることを強く願っているのだ。豊かな歴史と未来への希望を胸に進むカンボジアは、今、経済的にも大きな岐路に立っているのだ。米国との関税問題や国境紛争、教育の課題もあるけど、政府は投資誘致や教育支援、インフラ整備に全力なのだ。人々は助け合い、未来へ向かって力強く歩んでいるのだ。この国の新たな挑戦をみんなで温かく見守り、応援していくのだ。
なのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけないけれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声、そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。